達成いたしました。環境大臣、そして初の女性の防衛大臣に立任されました小池百合子衆議院議員より一言激励をいただきたいと思います。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。ただいまご紹介をいただきました小池でございます。三原じゅん子の政治の姉でございます。どうぞよろしくお願いをいたします。私は可愛い政治の永田町の国会の妹分であります三原じゅん子にぶっちぎりで勝ってほしいと思いまして、本日こちらに参らせていただきました。三原さん、たった6年間で大化けしましたよ。ああ、女優さんね、タレントさんね、最初はそんな扱いを受けていたけれども、でもね、彼女のね、この真摯な態度、そして勉強熱心さ、これらのことがですね、いつの間にか永田町国会の参議院議員で、三原じゅん子はいいね、そういう定評がもうついているんですね。彼女自身の努力でお育ていただいた皆様方のおかげでございます。本当にありがとうございます。女優さんだからね、負けるのは得意よ。でもね、議員として負けるっていうのはそう簡単じゃないの。それを彼女はやってのけた。だったら次の6年楽しみじゃないですか。そしてこの神奈川県の代表として自民党唯一の公認候補として彼女頑張ってるじゃありませんか。どうぞ皆さんこの選挙戦で大いに票を出していただいて三原じゅん子に力強いエネルギーをお与えくださいますよう、まずはお願いを申し上げます。さて、先ほど東京の都知事がコロコロ変わるという話をしましたね。そして今年伊勢志摩サミットが開かれました。その後オバマ大統領が初めてアメリカ大統領として広島を訪問ということ、大変歴史的な月でございました。その前に日本がゲストじゃなくてホストをした議長国としてホストしたのは皆さん覚えてらっしゃいますか。2008年なんです。そしてつまり8年前ですね。その時の総理大臣で誰だったか覚えてらっしゃいますか。ちょっと検索して福田さん、福田総理だったの。それから何人変わったことでしょう。ようやくここへ来て3年半安倍総理が地球的な視野でもって、そしてまた経済の問題の根幹はデフレ退治だということで戦略的に取り組んできたから、今経済はですねだいぶ良くなってきています。株価についても雇用についても数字が如実に示している。でも実感ないなという方は確かに多いわけでございます。日本は8年間で5人の総理大臣変わったんです。片や周りの国を見てみましょう。最近日本を挑発するかのように中国の軍艦は領海、日本の領海にまで遠慮なく入ってきている、そんな状況がこのところ続いていますね。ロシアはどうでしょうか。中国の軍艦と歩調を合わせるかのように日本をまた挑んできてますね。こういうふうな状況になっている。北朝鮮はどうでしょうか。ミサイルぶっ放してそこに核を抜くよなどというこのような魂胆を持っているということでございます。日本の安全保障も厳しいわけでございます。そして今ずっと都道府県の47都道府県のうちいくつ行きましたかね。まだ私は少しですけれども、その一人に候補者を一本化してですね、民進党と共産党と五目飯みたいにしてですね、中身バラバラなんだけれども、でも安倍政権を倒すためだけには、足を引っ張るためだけには一緒になろうってやってるでしょ。あれは本当に危険ですね。日本をむしろ足を引っ張るっていうのは、他の国ならともかく国内でそれをやろうっていうんですから許せないですね。さあ、
8年間で5人変わりました。中国は10年やります。オバマ大統領は4年の任期が2回で、今年がすでに最終年、レイムダックなどとも言われている年に差し掛かっているわけであります。8年ですよ。韓国はどうかご存知ですか？パク・クネさんは5年なんです。日本8年間で5人、これじゃあですね、正しい政策ができてもすぐ変わって次の人がまた自分のことをやりだしたら落ち着かないですね。いろんな予算を突っ込んでもすぐまた次の人が来て、ましてや政権が変わったりすると、その予算が結局無駄に終わってしまうということもありますね。さあ皆さん、ここは政治の安定が必要でございます。一つ忘れていた。北朝鮮は何年やりますか？自分の好きなだけやってますね。ひょっとしたら一瞬にして終わるかもしれませんけれどもね。ですからこの選挙、三原純子を勝たせていただきたい。そしてぶっちぎりで勝たせていただきたい。日本全国津々浦々、特に一人区と言われているところにご親戚の方いらしたら、やっぱりここは自民党頑張らなくちゃねとお電話もしていただきたい。いろいろお願い事ばかりでございますけれども、やっぱり政治の安定のためには皆さんの理解が必要なんです。そして皆さんの投票行動が必要なのであります。どうぞ皆さん、この素晴らしい大化けした三原純子、もっと大化けさせようではありませんか。そして日